ちょこっと残念やね。まあアイドル目指してればこういうこともあるけん、全部合格できるなんて思っちゃらんよ。やからたった一回転んだくらいで泣いてられん。それにうじうじするのはうちらしくない。そやろ、うちは失敗してもただでは起きん。これを糧にしてまた頑張るばい。その通り、そうと決まったら早速レッスンするばい。レッツゴー。うそ、本当に？うちが、そっか、絶対受かる思ってたばって、ダメやったんか。そっか、うち、成長しちょるか。うん、プロデューサーがそう言うならきっとそうやね。うちなんか元気出てきたばい。よーし、もーっと成長してプロデューサーを驚かせちゃるばい。おにゃ、プロデューサーのせいじゃなかよ。落ちたのはうちの実力不足が原因たい。ここから上に上がるにはもっと頑張らんといかんばい。それにうちはもっともっと実力をつけてファンのみんなを楽しませたいけんね。そやからうちは諦めんばい。これからもアイドル一直線たい。そうやろ、うちもアイドルの風格が出てきたやろ。そうと決まったらもっとレッスンしてうちらしいアイドルになっちゃるばい。ちょ、プロデューサー、そげん落ち込まんとってよ。プロデューサーば先に落ち込まれたらうちが落ち込めんばい。だから謝らんとってよ。それにさっきのは冗談やけ、うち落ち込む気はないよ。確かに先行落ちたんは残念やし悔しいよ。けどこれで落ち込むんはうちらしくないけん、ファンのみんなもそんなうち見たくないばい。やけん、うちは落ち込まんよ。だって、もう少しで次の景色が見えるんやもん。なら、進むしかないばい。うちのウィングはここまでやったばい。ここまで来たアイドルだけあって、やっぱりみんな強かね。うちも自信あったんやけど、上には上がおるってことやね。みんなすごか。うちもまだまだたい。プロデューサー、でもせっかくここまで来れたんやけん、やっぱり勝ち上がりたかったばい。ありがとう。ちょっと休憩したらうちまた頑張るけんね。あと少し、あと少しやったばって。あとほんの少しで優勝やった。悔しいな。もうちっとうちに実力があれば。
当にそう思っとると？ダメだった時こそ頑張る。そうやね。それがうちやね。プロデューサーにそこまで言われたら、くじけるわけにはいかんばい。よし、うちらしく、また輝いてみせるばい。頑張るぞー。おー。